扉に続く光る小道を僕は走って君の名を呼ぶ頬を通り。この番組は明治製菓、花王、大豊薬品工業、日産自動車、ピップ藤本、日本ビクターとご覧のスポンサーの提供でお送りします。レモングミはミルクチョコレートでくるんだ DD 甘い&酸っぱいチョコなのに変にベトつかない明治チョコレート DD。 フルーツの果汁と香りがそのまま入ってる。ガムじゃない、キャンディーじゃない、これは明治の果汁グミ、新発売。音に色があることを教えてくれた街、見えなかったものまで見えてくるようだ。いつまでも見続けたい S の街、僕の映像宝物、ビクター SVHS ビデオテープ。ビクター JVC。見つめられる素肌にビオレ洗顔フォーム。大きな特徴は主成分マップの働き、汚れは落としても潤いは守ります。かさつきやすいところはしっとり突っ張らない、ベタつきやすいところはさっぱりの洗い上がり。いつも見つめられる素肌でいたいね。素肌に優しい中性のビオレ。お酒の上手な飲み方いかがですか。お酒の上手な飲み方です。お酒の上手な飲み方いかがですか。それ一冊ください。あの上級中級初級とありますけど。じゃあの中級。はい、頑張ってください。お酒の上手な飲み方いかがですか。ありがとうございます。ソルバック。二日酔いのムカつき、胃弱によく効きます。ソルバック。明治チョコレートアーモンド。ほらチェルシーの人。スコットランドの伝統の美味しさをあなたに、明治チェルシー。あなたにもチェルシー。アクザイ。こんなに近くまで感動くっきり。フルレンジ AF ムービービクターから。こんなムービーなかったね。ビクター JVC。 毎日キッチンハイターなぜなぜ。汚れはもちろんだけど匂いやばい菌気になりません。1日使ったまな板、ばい菌の数は約500万。だから毎日キッチンハイターです。まな板も見違えるほど綺麗に漂白、頑固な茶渋もすっきり、布巾は真っ白。お台所の衛生漂白にキッチンハイター。匂いのない粉末酸素系もどうぞ。一人の食事は冷蔵庫から出してそのまま食べる。バランス栄養食カロリーメイト。キーワードはクーネル遊び。世界をもっと教えて。はあ、風の香る夜に。落ち着きすぎない、若すぎない、日産セフィーロ新発売。
今度の土日は日産へ。ガウス、ガウス、なんだろうな、ガウスって。今朝綺麗に拭いといたよ。それはガラスでしょ。僕が言ってるのはガウス。なんだそれ。横に書いてあるのよ。はい、お答えします。磁力にも強さがあり、それを表す単位がガウスです。これを日本語では磁束密度といい、磁力線の束の密度を意味します。磁力線とは、砂鉄に磁石を置いたとき弧を描く線のこと。例えば1300ガウスなら1平方センチあたりに1300本の磁力線が走っていることになります。おなじみピップエレキ版 A の磁力は1300ガウス。これが1300ガウス強そうね。肩こり、足腰のこりにピップエレキ版、よく効きます。この時間は明治製菓、花王、大豊薬品工業、日産自動車、ピップ藤本、日本ビクターと、ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。幻のコーヒーのふるさと、トラジャの朝は早い。今日も農園パトロールの厳しいチェックが続く。この隠れた努力が最高品質のコーヒーを生み出すのだ。トワルコトラジャコーヒー、今直営農園から。ネオビ、明るい大画面、ネオビジョン42。日立のエビ。この時間はオッペン化粧品、カルビー、ハラヘルス工業、中外製薬、大道ドリンコ、富士通の提供でお送りします。爽やかな因縁幕、爽やかな毎日、シュシュシュワ、爽やかさ、ありがとう、中外、中大胃腸薬。もたれ、胸焼けに錠剤、飲みすぎ、胃の痛みに細粒をどうぞ。ミミちゃん、ピアノの稽古は？本日はピアノさんはお休みですって。あ、そう。それじゃあテレビさんもお休み。親エビ、子エビ、カルビー、カッパエビセン。別府川でこんがり焼いた薄味とビーフ味、カルビー、カルコン、新発売。先生、僕たち5人で CM を作ります。お風呂のスター、バブルスター、パワーも互角だ、バブルスター。先生も生徒もバブルスター。映画スターだ、バブルスター。泡の力で体生き生き、日本全国バブルスター。嬉しいね、健康、ハラヘルスです。どこまで人の感性に近づくのか。32bit CPU、 CD ロム搭載、ハイパーメディアパソコン、富士通 FM タウンズ新登場。
クリアなラインで鮮やかリップ、オッペンリップライナーペンシル、メイクアップコレクション。中外製薬のシングルモントが変わりました。広口ボトルで一層飲みやすくなったんです。喉越しさらに、疲労競争、肉体疲労時の栄養補給などにぴったりです。シングルモントで今日も元気に頑張りましょう。シャカリキドリンクシングルモント、シングルモントロイヤルもよろしく。日本チャチャチャ、今時のさっぱり味、カルビーポテトチップス和風ドレッシング。日本チャチャチャ、日本チャチャチャ、今時のさっぱり味、カルビーポテトチップス和風ドレッシング。桃子の瓶ジュース、大道ジュース100。この番組はおっぺん化粧品、カルビー、ハラヘルス工業、中外製薬、大道ドリンク、富士通の提供でお送りしました。掘り下げていくとニュースのポイントが見えてきます。そんな番組を見てください。これはすごいメカニズムのリキッドファンデ、ハイブリッドエマル情報式、化粧持ちが良くてサラッとしてて紫外線も大丈夫、下地もパウダーもいらないリキッドファンデーション UV。 夏のファンデはコーセーです。コーセー気持ちのいいビールです。サントリー生ビール。我が家の幸せはちょうどいいくらいの幸せです。頼もしい男の紳士服、シーグル。